か。はい、そのもみの木の向こうに見えてどっしりと見えてるのは黒姫山です、はい、奥にちょこっととんがってんの台形と出てるのが妙高山、はい、その隣に木の裏側になってますけど真っ白い山が出内ヶ岳、それから左の奥で少し煙が入ってるの分かるかな、焼山、うん、奥のこっちの少し右のてっぺんの右肩のあたりに少し白煙がいつも見えてるか、確かに見えてるかな。でさっき言った高妻山、はいはい、でこの2つとも戸隠山って言ってるんだけど、こっちがあの奥の方は西岳っていう方、はいはい、で岩山の向こうにずっと連なってるのが北アルプスの山々で、岩山の裏側が白馬三山、それから尾根がこちらに出てるテカテカ光って尾根が八方尾根です、はいはい、あれが八方尾根スキー場、隣の山が五竜岳、が少しとんがってるのが鹿島槍ヶ岳、その隣が爺ヶ岳、針の木岳とかっていう山でずっと連なって、向こうの奥にとんがってるのがポチョンと、はいはいはい、あれが槍ヶ岳、あいやいや、ね、槍ヶ岳から左の方に行って少しこう切れかかってるえぐれてるようなあたりが穂高です。今朝は八ヶ岳、富士山見えてました。あ、こっちに、うん、富士山、あ、それからあの下の湖がこっちまで、はい、ここに行ってみるか。野尻湖が見えます。あ、よく見える、こっちのが。ここもスキーのツアーコースになったりして、僕らはこの裏を滑っていって山の頂上を登って右側の尾根に行って、あの右側からの尾根をずっと駐車の集落あたりまで滑っております。なかなかいいですね。すごい。